本場韓国のお袋の味、辛みの中にうまみあり、韓国料理茶屋のチョン・ミジャさんの登場です。チョンさん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さあ、今週のテーマはこれからが旬、夏野菜レシピとなっています。今日使う夏野菜はこちらです。ズッキーニ、本当ね、はい、日本でも定番となってきましたけど、韓国ではよく使うそうですね。韓国はもう昔からズッキーニって結構使います、ね、韓国はね、ちょっとこれとちょっと違う、丸形もあるし、もうちょっと丸っこいものとか、はい、細長の形もあるんですが、結構あのみずみずしくて、ちょっとウリような感じなんですけど、全然ちょっと違うと思います、ね、今日はこのズッキーニを韓国料理の定番に変身させます、はい。ズッキーニのチヂミということで、はいはい、おなじみのチヂミを野菜たっぷりで作るんですね。そうですよね、生地の作り方とかタレの作り方もね、ぜひ参考にしてください。はい、もうすごく簡単に家にあるものでできると思いますので、はいはい、さあ、それでは早速クッキングスタートです、はい。じゃあ今日はズッキーニですからね、はい、ズッキーニをやります。ちょっとヘタを取って、ズッキーニの両端を落とします。はい、これでこれを切るんじゃなくて、包丁を置きました、はい、ピーラーでやります。ピーラーで、はい、これを、ね、線を切るんじゃなくて、はい、線を生かしてからするんです、うん、だからコリコリして歯ごたえがあって、これがまだ味が違うんですよ。こうすると食感がいいと。そうです、歯ごたえが残るんですね。残るんですよ、うん、まね、大体丸切ってしまうんですが、うん、繊維を切ってしまうから、これしたらまた味が違うんです。また違う一つの茶色になるんですね。川村さん、このズッキーニの切り方というか、はい、やったことありますか？ないです、私輪切りしかしたことないと思います。そうですよね、大体もう、言ったらもう全部、ま、輪切りになるんですよね、うん、珍しいですよね、うん、ちょっとこう皮むくようにこう削いでいくわけですね。そうです、はい、じゃあこのぐらいしましょうか。はい、はいはい、薄くなりました、はいはい、今日のチヂミにはこれがね、非常に歯ごたえ食感になるということなので、はい、そうですね、ぜひ皆さんピーラーでやってみてください、はい、ちょっといくら、続いてはこちらも夏野菜ですね、オクラです、はい、オクラをこれ入れたらね、ちょっとネバッとしてからいいと思いますので、はい、これは、斜めの薄切 り、5mm幅ぐらいですかね。そうですね、はい、あんまり焼かなくてもいいですので、このくらい、ね、はい、ちょっと太めに切ります。オクラでも美味しいですよね。美味しいですよね、これも、粘りも出ますしね、はい、はい、これで、はい、マイタケ、続いてはこれはちょっと裂きますね、マイタケ、今日は白いマイタケですね。白マイタケ、結構ね、私結構使ってるんですが、はい、色もいいし、味も違いますので、じゃあ普通のあの黒っぽいマイタケよりも、今日は白の方がおすすめ。はい、そうですね、香りとかも違うんですか？まあ、やっぱり違います。チョンさんはじゃあ白好きなんですね。はい、白好きですねはい、白マイタケですね、はいはい、じゃあこれ下げましょうかね、下げてもらえますか、はいはい、あ、包丁はお願いします。はい、よいしょ。さあ、はい、続いては今日はエビが入ります。焼きます、はいはい、少しね、塩を入れて、生エビ 70g ほどご用意ください、はい、少しこれあんまりしなくていいですね、皮は全部剥いてから、さっと塩水で洗ったらいいと、はい、軽く塩をして揉みました、はい、でそこをお水で流すと、はいはい、もうこのぐらいでさっとできますので、はい、ちょっと匂いだけ消しますので、そうすると臭みが取れて、はいはいはい、で水気を切っておいてください、はいはい、さあ、それでは注目の、はい、コマ、はい、チヂミの生地に参ります。生地をします。はい、メリゲンコです。薄力粉が 100g 入っています。はい、はい、そこに、はい、もち米粉です。もち米粉 50g、はいはい、ここでちょっと風味を入れるためにね、うん、昆布だしの素が 4g です、はいはい、少し入れます、はい、ここに卵1個入れます、はい、全卵1個、はい、これでちょっとやっときますね、
こう少し混ぜて、ここにお水を入れます、はい、ここにお水は 200ml、はい、これが今日のチヂミの生地なんですね。今日のチヂミの生地なんです、はい、生地もいろいろありますから、ね、中に入れる具材によって生地の作り方も変えるそうですね。そうですね、これはもう簡単にできる、家でも今日、うん食べようっていうふっと食べようと思ったら簡単にしないとあれもいるこれもいる大変でしょう、はい、これは簡単に食べるように茶色も簡単です。今日はだから本当にシンプルに家で思い立った時にすぐ作れる。そうです、ね、家には材料ばかり、はいはいうんはい、ここにズッキーニを入れます、はい、また今日の野菜たっぷりのチヂミによく合うそうですね。そうです ね、もう残ったらいろんなもの入れたらいいですので、あもうじゃあいろんな野菜を入れてって自分が好きなものを入れたらいいですので、はい、はいオクラも入りました、はい、じゃあ彩りで白も入れます、はい、白舞茸入りました、はい、もうじゃあ冷蔵庫に余っている野菜とかどんどん入れてもいいわけですね。どんどん入れて大丈夫ですね、うん、はいここにエビを入れます。はいこれで全部の具材が入りました。全部具材入れました。あ具だくさんですね、はい、そうですね、はい、ここで焼きますよか。はいじゃあこれを焼いていきます、うん、はいちょっと油を多めに入れますね。はいフライパンにごま油大さじ2入りました。はいこれをちょっと分けて入れますね。分けて、はい、大きいのを1枚ドンと焼くわけじゃないんですね。そうですね今日はちょっと分けて やると思います。はいこのフライパンですから3つぐらいですかね。3つぐらい、はい、3つぐらい焼きます。よし結構ボリュームありますね。ありますね。はい、3つに分けました。あれですね、んなんかこうどうでしょうか。一般的に日本人がイメージするチヂミに比べて分厚いですよね。分厚いし全然違いますよね、はい、チヂミってね種類がいろんなあるんです、はい、あのニラチヂミ言ったら薄いです、はいはい、薄く固く焼くんですよ、うんこれはまだふんわり焼くんです。あ、あのいわゆる、どこの焼きですかね。大阪のお好み焼き。お好み焼き、はい、感じの混ぜ焼きね、うん、そう、はい、ふんわり関西風の、はい、確かに近いですね。そうですよね。そうかニラチヂミは薄く焼きますけど、うん、入れる材料によって厚みが変わってくるんですね。そうといろんな変わってるし、うん、小麦粉も入れるのもいろんな変わるんです。うんうんうん、うん今日はこれで、はい、じゃあちょっと焼くようにしておきましょうか。はい、はい、じゃあタレを作りましょう。タレを作ります、はい、今日はタレも簡単におすすめの作り方です。すごい簡単、はい、今日は醤油です。はい、醤油に醤油 50ml に唐辛子、粉唐辛子、韓国の唐辛子ですね、はい、小さじ1、ここに煎りごま、煎りごま小さじ1、はい、今日はこれだけです。これだけでいいんですね、はい、でも大体ね、ごま油入れたり、刻みネギ入れたり、いろいろ入れますが、うん、今日は本当簡単にできるように、うん、ちょっと味見てみますか。はい、超シンプル。超シンプルで、はい、はい、これでもちょっと味が入ってますので、あーでも、ごまと唐辛子がいいですね。ペットしてからいいでしょう、うん、すごく風味がいい、うん、あっさり味ですので、ね、うん、ポン酢とかでもいいですしね。そうですよ、うん、これ子供さんはね、あれやったらポン酢で食べても大丈夫ですので、はい、あでも簡単にできていいですね、はい、うん、もう簡単でできますから、これは、はい、はい、ちょっとひっくり返してみましょうか、はい、うん、いい色、いいですね、うん、ああいい色、あ本当いい色ですね。本当でもボリュームありますね。ボリュームありますね。でもね、うん、これしっかり押すのは中の空気を全部抜かないといけないから、チヂミは空気を入ったらいけないですから、はい、中ふんわりするために空気を抜いて、外はカリカリ、うん、中はふんわり、そうひっくり返してからチョンさん押し始めましたもんね。そうです、これで空気を抜くんですね。空気を抜きますので、じゃあもう一回入れますね。でここにひっくり返したらごま油大さじ2まだ入れます。はい、
これで香ばしく焼きますね。3つに分けてますけど、1枚の巨大なチヂミに見えますね。そうですよね。でも3つありますので、ちゃんとよくこうやって家でチヂミ作って食べるんですか？なんか今日みたいにね、ちょっと雨が降るか、ちょっと、ね、天気があまりこれってはないじゃないですか、はい、こんな時は韓国では皆さんね、チヂミ食べようっていうチヂミパーティーをするんです。チヂミパーティー、あ、この梅雨時というかジメッとした日に。そうです、だいたい雨降る時がチヂミを日になるんですかね。雨降る時はチヂミの日。そう、韓国はね、もうだいたいね、チヂミ食べよう、多分友達が今日もチヂミ食べようって言うかもしれません。このテレビ見てたら、長男の友達がチヂミ食べなくなってなるかもしれません。だからあれですね、日本のちょっとお好みパーティー、たこ焼きパーティーみたいな感じで、この感じで、はい、チヂミ焼いたりするんですね。韓国では、はい、わー、またこうやって何回もひっくり返していくわけですね。何回も、あ、すいません、逃げちゃった、うん、何回もひっくり返して、ひっくり返して、押して、ひっくり返して、押してしますので、あ、ひっくり返すたびにやっぱり押して空気を抜くわけですね、うん、空気を抜いて、うん、はい、いやー、でもちょっとこう存在感がありますね。そうですね、はい、はい、貴重なエビを戻してください。あら、そうですか。エビは貴重なんで、はい、ありがとうございます。あ、いい色ですね。いい色になってきましたね、はい、はい、もういいでしょうか。全部綺麗な色になったからもう大丈夫ですね、うん、はい、じゃあ入れましょう。はい、さあこちらで完成です。盛り付けていきます、うん、はい、はい、はい、これはそのまましますね。これそのままなんですね、韓国切らないんですね、チヂミ。本当はね、チヂミは切らない方が美味しいんです。切らずに、うんうん、皆さん自分の好みでこう取って食べるのが、日本だともう一口サイズに切って出てきますよね、うん、でも日本もあのお好み焼きはそのままいくじゃないですか。確かに好みで、うんうん、それと一緒なんです。ちょっと1個だけね、特別に切りました、はい、こんな断面ですよということで、はいはい、でもチヂミは切らずに食べた方が美味しいそうです。そうですね、はい、はい、こちらでズッキーニのチヂミ完成です。さあ、今日の材料はご覧のようになっています。旬のズッキーニ、今日はピーラーで薄く切ってチヂミに加えました。ピーラーを使って皮を剥くように削ぐことでズッキーニの歯ごたえを残すことができるんですね。そして今回はオクラやマイタケを入れましたが、他の野菜でもいいです。好みの野菜を使ってみてください。今日はチョンさんがですね、野菜によく合う生地、そしてタレを教えてくださいました。仕上げは多めのごま油で両面をカリッと焼き上げます。ぜひ皆さんもね、チヂミパーティーやってみてください。さあ、それでは川村さん、どうぞお召し上がりください。はい、いただきます。はい、すごいカリカリに、うん、外はカリカリ、そうですね、はい、美味しそう。盛り付けていただきます。結構本当ボリュームがあるね。そうですよね、厚みのあるチヂミです。お熱い熱い熱いぞ。これは熱い時の川村さんです。あー、美味しい。外はカリカリ、うん、中はふわとろです。まあそうですよね、うん、ズッキーニの食感が残ってて美味しいですね。ね、はい、不思議ですけどね、あれ薄切りにすることによってね、より食感引き立つんですよね、うん、そうですよね、うん、あれはタレがやっぱり美味しいです、うん、後から唐辛子の辛さがふわっスッときて、はい、次はさっぱり味でしょ、それで、うん、そうですね、うん、はい、もう今日はいろんな野菜を入れても合うというね、この作り方ですので ね、 そうですね、はい、家で子供たちと一緒に、うん、はい、試してみてください。さあ、明日は中華の第3に豚トロとキュウリのスタミナ炒めを教えてもらいます。こちらもお楽しみに。ジョンさん、どうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。